皆さんこんにちは。本動画ではギリシア神話の大神ゼウスと、ヘーラー、アテーナー、アポローン、アルテミス、ヘルメウスとの関係についてまとめていきます。最後までお付き合いいただけると幸いです。それではよろしくお願いいたします。ゼウスとヘーラー。ゼウスはヘーラーを正妻としてめとった。彼らの関係はクロノスの時代から続いていたと言われる。ヘーラーはウバマクリスの世話を受け、エウボイア島で育つ。ある日ゼウスは彼女の元を訪れると、ヘーラーをキタイローン山へ連れて行き、そこで二人は交わったという。別の伝承によれば、ゼウスとヘーラーが最初に出会った場所は、ヘスペリスたちの国であり、テイリス川のほとりのクノウソスで二人の結婚は成立したとも伝えられる。また、ギリシア案内記を表したパウサニアースは、この事件について異説を述べている。ゼウスはヘーラーに疑われないよう格好の姿をして彼女の元を訪れた。冬の寒さに凍えていたこの鳥を、ヘーラーは胸に抱いて温めた。ゼウスはこの木に乗じようとして元の姿へと戻った。ヘーラーは初め彼に逆らったものの、ゼウスが結婚の約束をすると、彼のことを受け入れたという。もともとヘーラーは天を司る女王であり、ゼウスとは何の関係もなかった。彼らの結婚は異なる二つの信仰が融合したことを説明するため、後に整えたものだと言われることがある。またヘーラーはたびたび夫に対して敵意を向けるが、これをヘーラー信仰者たちが、競争相手のゼウス信仰に対して抱いた抵抗の痕跡である、とするもの。この二神のいさかいを、嵐などの激しい気象の神話的説明だと解釈する者などがいる。夫婦としてのゼウスとヘーラーの伝説は数多い。ヘーラーは自分の定説を誇ったが、夫の絶え間ない不実に悔しがると、オリュンポスを去り、エウボイアへと帰ってしまった。ゼウスは彼女を連れ戻すために一計を講じた。王位をかけた像を戦車に乗せて連れ回し、ゼウスの新しい婚約者だと至るところに触れ回った。これに嫉妬し、誇りを傷つけられたと思ったヘーラーは、我を忘れて戦車を捕らえ、偽装に使用されたローブを切り裂いた。すぐに彼女はゼウスが仕掛けた罠に気づき、落胆しながらオリュンポスへ戻ったという。また度重なるゼウスの不実に、ヘーラーはある日復讐をしようと思い立った。ポセイドーン、アポローン、アテーナーの助力で、ゼウスを皮紐で縛ることに成功する。テテスがゼウスを助けるため、ブリアレオスを呼んでこなければ、ゼウスの権威は失墜していたと言われる。ヘーラーは、ゼウスが独力でアテーナーを生んだことを不服に思った。彼女はガイアとウーラノス、そしてタルタロスに繋がれていたティーターン族を呼び出し、自分も一人で子供を産むため彼らに指示を申し出た。彼女の願いは聞き届けられ、恐ろしい人類の災いキューポーンを生んだ。この怪物は、ゼウスが激しく戦った、ガイアとタルタロスの子チュポーエウスと混同されていることがある。ヘーラーのこうした抵抗のため、ゼウスは一度、彼女を撃って傷を与えた。この時ヘイパイストスが母を守ろうとするも、ゼウスは彼の片足を掴んでオリュンポスの頂から投げ出してしまう。さらにゼウスはヘーラーの両くるぶしに金床をくくりつけ、壊れない黄金の腕輪で手を縛り、空から彼女を吊り下げた。ゼウス自身は不実であったものの、彼はヘーラーに言い寄るものを許さなかった。ラキテース族の王イクシーオンは自身の罪を周りから咎められ、ゼウスの元に身を寄せていた。彼は神々と食事を共にするよう招かれた時、抑えきれない欲情からヘーラーの方へと目が向いてしまった。彼はゼウスが彼女の姿に似せて作った雲の人形に抱きつきもした。イクシーオンはその無礼を罰せられ、火の車に縛り付けられて永遠に天空を回ることになったという。ゼウスとアテーナー。ゼウスが妻のメイティスを飲み込んだ時、メイティスは出産の直前だった。ゼウスは耐えられない頭痛がしたため、これを治すためにヘイパイストスが彼の頭蓋を聖堂の斧で打ち破った。すると勝利の叫びを高々と上げ、完全武装したアテーナーが鋭い投げ槍を振り回しながら傷口から飛び出して誕生した。クレイタの伝承では、アテーナーは雲の中に隠れていたが、ゼウスがこの雲に頭をぶつけたことで彼女が生まれたとされた。この出来事はクノウソスの近く、トリートーンという流れのほとりで起こったと考えられた。アテーナーの父は巨人パラースで、彼が彼女を手ごめにしようとしたので、パラースを殺したのだという者もいたが、この説は信憑性が薄いとされる。アテーナーはゼウスの娘で、ゼウスが自分一人で産んだのだという説が一般に承認されていた。アテーナーはゼウスのお気に入りの娘であった。彼女に対する偏愛は著しく、極端に彼女を甘やかしたため、他の神々はこれに嫉妬した。自由に振る舞うアテーナーを咎めることのないゼウスをアレイスが批判することもあった。アテーナーは肩に、巨人のパラースの皮で作ったアイギスを着用していた。ゼウスは、そのアイギスをティーターン族との戦いで初めて使い、その後娘に送ったという。これは一種の銅鎧な石は胸当てで、蛇の房飾りと縁取りが付き、中央に恐ろしいゴルゴーの頭がついていた。
ゼウスとアポロン。アポロンの母レイトウはゼウスとの間に双子を身ごもると、ヘイラーの激しい嫉妬から逃れるため、地上をさまよって出産の場所を探し求めた。アッティカ、エウボや、トラーキア、エーゲ海の島々の国に受け入れてくれるよう申し入れたが、ヘイラーの怒りを恐れた国々はレイトウの要求を聞き入れなかった。レイトウは姉妹のアステリアがゼウスの求愛を拒否してウズラ、そしてオルテュギアの島に変わったという伝説を思い出す。レイトウはこのオルテュギア島を隠れ家としてアポロンとアルテミスを生んだ。アポロンはオリュンポスの神々の中でも特に尊敬を集めた。彼が宴会場へと入るとゼウスは歓迎して幹をコップに注ぎ、その後に他の神々は着席した。アポロンはある時ヘイラクレイスと揉め事を起こした。ヘイラクレイスがデルポイへとやってきた時、神官の宮廷やから思うような信託を受けられなかった。このことを不服に感じたヘイラクレイスは、聖なる三脚台を掴んで持ち出してしまった。アポロンは急いで彼を追いかけ、ヘイラクレイスに勝負をけしかける。この争いの解決にゼウス自ら乗り出し、ヘイラクレイスに三脚台を変えさせ、敵対する二人を和解させていさかいを収めた。ゼウスに特に愛されたアポロンだったが、二度にわたり彼の怒りを招いたことがある。一度目はヘイラーの復讐に力を貸した時で、ゼウスは彼をポセイドーンと共にトロイアへと送り、ラーオメドーン王の奴隷として1年間仕えさせた。二度目はアポロンの息子アスクレイピオスがゼウスの雷に撃たれて殺された腹いせに、この雷を作ったキュクロープスたちを殺した時である。ゼウスはアポロンを罰し、ペライの王アドメイトスに仕えさせた。ゼウスとアルテミス。アルテミスの生まれには様々なパターンがある。広くギリシア人に普及した伝承ではレイトウの娘で、アポロンのソーセージだとされる。アルテミスは生まれるとすぐにゼウスを探し、弓、矢の入ったエビラ、狩り用の衣服を彼にねだったという。アルテミスは自分の従者たちに、不貞はもちろん、正式な結婚すら認めなかった。彼女の仲間である以上、純潔を守ることができなかった際には厳格に罰せられた。それがたとえ策略や陰謀の犠牲者であっても例外ではなかった。ニムフ、カリストはアルテミスに化けたゼウスに誘惑され、この罪が発覚した時彼女はアルテミスの矢で射殺された。アルテミスの有名な話にニオベイの復讐がある。タンタロスの娘ニオベイは、アムピーオンとの間に6人の息子と6人の娘があった。ニオベイは他産を誇りに思い、アポロンとアルテミスの2人しか子供を産まなかったレイトを侮辱した。これを罰するため、アポロンとアルテミスはこの12人の子供を矢でことごとく殺してしまう。この出来事を嘆いたニオベイは悲しみに暮れ、ゼウスに頼んで祝えと書いてもらったのだという。ゼウスとヘルメイス。ゼウスの使者の役目を担っていたヘルメイスは、神々の命令を携えて絶えず地上に降りるという、忙しく重要な仕事に携わっていた。ヘイシオドスによるとヘルメイスは、ゼウスの感じた印象や感情を人間の心の中に持ち込む神だという。ヘルメイスはゼウスとマイアの子で、アルカディアのキュレイネイ三女の同血で生まれた。ヘルメイスは生まれたその日からいたずらをやってのけた。アポロンが世話していた牛を盗み出したのだ。メス牛たちがいないことに気づいたアポロンは、占いでことの一部始終を知り、キュレイネイさんへ赴いてヘルメイスを問いただした。ヘルメイスが盗みを否定すると、アポロンは彼を抱きかかえてオリュンポスにあるゼウスの法廷へと連れて行った。ゼウスはずる賢い子供の話を聞き、笑いながらヘルメイスに牛を返却するよう命じた。規格外の巨人テュポエウスがゼウスを捕らえた時、ヘルメイスは切断されたゼウスの剣を取り替え、彼の能力を回復させた。この伝説のように彼がゼウスを助けた話にはいとまがない。特にゼウスの色恋沙汰においてヘルメイスが役に立ったことは数知れない。ヘイラーに捕らえられたイオを解放する際には、監視をしていた巨人アルゴスを笛の音で眠らせて討ち取った。またディオニューソスが生まれた時、彼をウルコメノスのところへと連れて行き、ディオニューソスの母セメレイの姉妹イーノへと子を託した。本動画ではゼウスと主だった神々の関係についてまとめました。次回も引き続き、ゼウスと神々の関係を見ていきたいと思います。よろしければまたお付き合いください。それではさようなら。